皆さんこんにちは、ムンです。コールオブデューティーブラックオプス4を続きやっていきます。今回のスペシャリストはルイン、名前がドニー・ウォルシュ。2022年6月5日生まれ、アメリカ合衆国、故障がフロンタルアサルトですかね。はい。で、プロフィールは軍人家庭に生まれ、治安の悪い地域で育ったドニー・ウォルシュは恐れ知らずの無言密な性格へと成長した。なんかね、ちょっと感情とかに任せてウォーって突進しそうな雰囲気持ってますよね。結構イケメンですけどね。なんかかっこいい悪そうな雰囲気持ってるし、はい、ということで、では今回はルインですね、やってみましょう。よう、お前のコールサインはルインだ。グラップルガンを使えばターザンになれる。戦場を素早く移動できるぞ。グラブスラムは衝撃範囲内にいる敵をまとめて無力化してくれるだろう。破滅を意味するコールサインにふさわしい装備だ。さあ、敵を滅ぼしてこい。凶暴性、あり余る力、パーティーの時間が来たようだな。グラップルガンだ。離れた場所へ素早く移動できる。試してみろ。ああ、これか。よし、筋がいいな。グラップルガンを地上に打ち込んでみろ。地上に、あそこだな。よいしょ。お前はグラップルガンをマスターした。楽しかったろ。マスターしたな。あそこの目標にフックをかけろ。そう、あれだ。赤い円が見えるな。今は射程外だ。おお、なんか引っかかんなかったっすね。グラップルガンを使って目標に向かい、赤くなければ準備 OK だ。ああ、なるほどね。グラップルガンだ。第二段階だ。次の地点へ進め。次の地点。はい。周りを見渡せ。グラップルをかけ放題だ。チャンスをうまく使え。目標マーカーに向かえ。グラップルガン使っていくってこと？目標まで行けってこと？おっと、あれ？ダメか。お前に必要なのは休憩じゃない、鍛錬だ。あ、普通に行けってことか。ジャンプでは届かない。こんな時こそ、いや、自分で考えろ。感じがしてたわーい。よし、ルイン、よくやった。感心したよ。今度はグラブスラムを教えてやろう。グラブスラム。はい。あそこの不良どもをまとめてぶっ潰すぞ。ヤンキーだ。人思いにやってくださいって思ってるだろうしな。もうマスクとか被ってるしね。ヤンキーっぽい。容赦ないだろう。ルインだけの必殺技だ。これか。マルトク情報だ。かっこいいな。グラブスラムは敵の装備も破壊する。タックデプロイビーコンがある。あそこに2つだ。心配するな。見つけて壊せ。ああ、装備も壊せんだ。おっと、敵が普通に出てくるのかい。あのタックデプロイビーコンが見える。敵が設置した。おお、ほんとだ。なるほどね。ほっと。さあ、残りの敵をすべて排除せよ。あ、どこだ？あ、どこだ？見当たらないぞー。あ、いた！あれ？あ、いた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 。はい。次はより高度なレッスンだ。グラップルガンとグラブスラムの連携、空中戦だ。空中戦。バリスティックシールドの裏に隠れてやがる。ああ。はいはいはい。グラップルガンで奴らの上を取ってスラムを決めろ。空中でな。ああ、なるほどね。空中にグラップルして。スラムを決めろ。
で、あ、空中で？あれうまくいかなかったぞ。ん？タイミングがわからんぞ。こうで、はい。っていいのか。グラップルガンを離したらやる感じかな。ドーンと。よし、グラップルガンは敵をかわすだけじゃない。うんうんうん。スコアストリークの妨害にも使える。妨害？ヘルストームミサイルが接近中。おう。さあ見せてやれ。ヘルストーム。引っ掛ける場所がない。芸術的な回り込みだった。あれがヘルストームだ。生かしたミサイルだろう。ストリーク万歳。どれだ。いいか、スコアストリークを使うには敵をキルしてポイントを稼ぐ必要がある。うんうん、倒される前にスコアリミットに到達しろ。ああ、もう一つ。時間にも気を配れ。有効な時間は限られる。これなんて武器だろう。なんか。こうとするんだよな。あ、右下に書いてあるか。ちょっと待って、今入れない。俺は黙ってお茶でも飲みながら活躍を見守るとしよう。おい、いたいたいた、そこか。さて、あ、マンティース。マンティースも一発か。死の雨を降らせるんだ。ヘルストーム、まあ、使い方は知っているんだけどもね。いい装備じゃないか。だがここだけの話、頭から離れないことがある。お前は俺にそっくりだ。信じられるか。よく聞け。訓練は裏切らない。武器を信じろ。お前の頼みの綱にするんだ。それじゃまた会おうぜ。ウッツアウト。全員ついてこい。この地域は NRC の支配下にあったが、それも今日までだ。コンタクト3時方向2階だ。救援要請です。任務は続行する。ここを抜けて指揮官と合流するんだ。あんたが取り残されたら見捨ててもいいのか。仲間を置いていけない。黙れ上等兵。結果は見えている。結果なんて知るかよ。よく来てくれた。気にすんなよ。さすがだベイカー。フラグにかなうものなしってな。じゃ、増援が来る前に行こうぜ。はい、それではルインを使ってね、マルチプレイやってみたいと思います。はい、それでは、ルインでチームデスマッチやっていきたいと思います。いや、いい顔してるね。さーて、今回もね、アサルトライフル使っていきます。怖いんだよな、このマップ。結構ここの建物入りたがる人多いから、この右側のとこですね。来てる。こちらが優位に立っている。一旦隠れて、オッケー。もう一人いたかな。あ、いた。逃がす、逃がしていく。中入ってったかな。降りてきた。違うな。入ってった、入っていったんじゃないかな。あ、いた。主導権を失った。敵
を排除。味方を盾にしてもうた。あの電気ビリビリのやつ、今味方が撃ってくれたのか、一応 F を押したんだけど、あー引っかかんのかーい飛び越せると思った。ダメなんだあれ。いて、いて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 、見えなかったな、どこだろう。おっと危ねえ、危なーい。右やられたけど、あれはさっきの遠くからやられたやつかな。なんか今撃たれたね。あーなんかダメだな。なんかスムーズにこうマウス動かせないとね、力入っちゃって。あー、おい、いるじゃないか。おお、びっくりしたよ。今こっちで湧いたのかな。これを持っていた、忘れていたぜ。スナイパーに頭打ち抜かれたな。なかなかショッキングな映像だったけど。いるね、こもってますな。おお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 お、なんだかわからない、もうなんだかわからなかった。悪化している。あー微妙に負けておりますな。あそここもってそうだなこもってそうだよね。あ、頭見える。オッケー、よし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 、いいぞ。ちょっと今の嬉しいぞ。おお、来ていたスナイパー。うおほさすがさすがだ、スナイパーさんは本当にうまい。いくぞー。中か？いや、いないな。敵のタックデプロイビーコンオンライン。今のドンドンドンってなってたやつなんだ。はい、逃がしていく。痛い。やめ。やっぱり無理。やっぱこもってるからみんなみんなでみんなで。グラムが使える。俺が使われる側じゃなくてよかった。おお、お、いる、いるんかーい。あ、いた。うん。そっちからもう撃たれちゃう。ナイス、頑張ったね。敵ヘルストーム感知。なんだ頑張ったねって。で、上から目線なんじゃやられたし。おおほー、ナイス。やっぱり味方と一緒に行った方がいいね。さあどんどんがなやってますよ。何人いるかな、二人ぐらい。またそこ。ワイヤー痛い。うふん。中で使いたかったのに。痛い。くそ。なんとか倒したのに悔しいです。いやーちょっと離されてきたな。中いる、まだ。やったのか。さて右側に。ああ、すげえすげえ。我飛んでるときに
すげえすごいわ。あんなスナイパーで勝てる気しないよね。不意打ちじゃないと無理だな。オッケー、よかった。上に、上で頭出さないか。まだいるな。犬、よかった。オッケー。ほっ、通知する。敵のタックデプロイビーコンが起動。あれ、いないじゃん。ふん、いた。こもってるじゃんこもってるじゃない。これ裏取りに行くんじゃない。 OK、 ナイス。あれ、また来た、また来た。あ、いや好きだなあそこの小屋入るぞうーん、痛い。結構長距離いけるだね。あー、もう、おっ、おーい、味方、後ろ、バレてっていうか、あ、負けちったくそー、あー残念。あー、この人か。このスナイパーさんじゃないかな。めっちゃ強かったよね。いやー、すごい。いやー、やっぱり PC でもプレイステーション版でもね、スナイパーさんは上手い人は本当に上手いですからね。たまったもんじゃない。うん、いやー、参ったはい、ということで、今回はここまでにしようと思います。はーい、またね、よかったら次回、見ていただけたら嬉しいです。うわー、強かったな。はい、ということで、チャンネル登録、高評価の方ぜひよろしくお願いいたします。それでは皆さん、良い一日を。